点在する遺跡などその構造と配置、私の記憶に間違いがなければ光の道が天へと続く伝説の島ワフルド。ワフルド？ええ、ワフルドには大いなる宝があると言われているわ。大いなる宝？どういうことだロビンちゃん。出てきたな。俺が。粒つけとけ治る。粒つけとけ治る。一刀流いよい。シッソンソン。ぶ
ぶっ飛ばしてやる。行く。遅延フルール。デルフィニウム。こんなものは唾つけとけ治る。テーブルキックコース。くそ、体が熱い。三刀流奥義三千世界。俺の方が強い、それだけだ。よっしゃ、俺が万能薬になるんだ。悪くないわね、仲間のために強くな。こいつらが麦わらの一味か。なるほど、噂通り役に立ちそうではあるが、さて。立ちな。何だったんだよこいつ、どうやって動いてるんだ。燃料もねえようだしな。最後は炎の攻撃も弱まってたな。なんか出てきたぞ。な、何が起こってんだよ。次へと、一体何だってんだ。ウソップ、危ない。お定際の悪い野郎だ。どういうことだ。力が入らねえ。何を遊んでやがる。
なんだ刀が。みんな下がってろ、俺がぶっ飛ばす。ゴムゴムの。あれ、どうやんだ。あんたたち何やってんのよ。おかしいわ、私も能力が使えない。違う、使い方を思い出せない。これは一筋縄ではいかなそうね。よし、交代だ。これは気を抜けなそうな相手ね。今行く。おら、手ごわいわね。みんな気をつけて。やるか。はあ、下がれ。あいつはお前ら全員を殺すまで攻撃をやめねえ。ダメです。元気がいいのは結構だが、敵と味方を見極める冷静さは持ってねえだな。あの石像には行動範囲がある。そこまで逃げれば大丈夫。ついてこい。何してる。こっちだ、ついてこい。あいつはこの島の守り神だ。それってやっぱり宝を守って。それより飯だ、腹減った。ごちそうしてやってもいいぜ。本当か。大したもんはねえがな。ここは俺の小屋だ。好きなだけ休んでいくがいい。
まあそいつはありがてえけど。信用できないか。俺の名はアディオ。数年前お前たちも遭遇した嵐のせいで何気に居ついちまってさ。リム？誰だ？そいつだ。なあ！お前さっきのやつじゃねえか！あなたが触れた後に私たちの力が失われたわ。ええ、私のせいよ。でもあなたたち海賊でしょ？しょうがないじゃない。海賊なのは認めるけど、それとこの島は不思議な嵐に囲まれていて、普通は島にたどり着くことはできねえ。船はすべて海のものです。嵐を乗り越えてくるのは海賊。なんだよ、俺たちはそんなこと。だから私は力を使うの。手で触れた相手の技や能力をキューブの形に。どういう仕組みだ？これは私の一族の血筋によるものだ。つまりあなたはその力で。そうよ。他にもキューブの情報をもとにしてキューブの持ち主の記憶の中の世界に入り込むこともできるわ。すげえな、お前も悪魔の身の。悪魔の身？知らないということはお前の能力は。それで失われた能力を。も大丈夫、飛び散ったキューブを見つけて再び手。安心しろ、そんなつもりはないさ。さあまずは準備だ。そうだ、飯を食わせてやる約束だったな。食っていいか？いいぞ、約束だからな。本当に一人で全部食ったのかよ。すげえな、簡単に平らげちまった。みてえだな。じゃあ行くか。準備はできてるな。
よし、この道をまっすぐ進んでくれ。この変わった島の名前、あなたは知っているのかしら。ワフルドだ。その顔、ワフルドの名前は知ってるようだ。そう、ここが伝説の島、ワフルドだ。あそこにいるやつ、最初に俺たちを襲ってきたやつらの仲間か。また襲ってくるかもしれねえ。そこの橋を越えてまっすぐ行けば目当ての洞窟だ。よし、行くか。さあ、喧嘩だ。待ってるっていうのに、まったく野暮な奴らだ。今行く。マナーがなってねえの。夢叶わず生きながらえるより。これが洞窟か。やっぱりあんまりいい感じの場所じゃなさそう。さてここだ。今の自分たちの力をため、俺は先に戻ってるぜ。よし、行こう。ここは自然に風化した状態ではないけど、何ワフルドを語る伝説の中に海底火山の爆発で生まれたとか。でもそれじゃあ遺跡が崩れてることの説明にはならないわね。ジャヤのようにノックアップストリームで飛ばされてきたのかもしれないけど、もっと詳しく調べないと。まだまだ情報が足り、とにかく奥に行ってみましょう。お宝。待て待て、アディオのやつはああ言ってたけど、見張られてるような気配がするな。あれ、この匂い前にどこかで。
ょっと見て、あれ宝箱じゃない？こんないかにもな洞窟にわざとらしい宝箱なんて、できすぎた話で怖く。ブーイ、なんでもう開けてんだよ。これはアクセサリー？ずいぶん古いもののようね。